まあ、今日はやっぱその、衆参ダブル選があるかどうかと、まあ、安倍さんが2年半の増税延期って言って、これ解散もあるのかっていうね、まあ、話になってたんですけども、まあ、やっぱり今日二階、総務会長二階俊博さんに安倍総理がですね、衆参ダブル選はやりませんと言ったと、衆参同日選はやらないとということを言ったということでね、まあこれは、まあないんだろうと、どう考えてもと。まあ6月1日に会見するっていうことで、まあ、こっからひっくり返される可能性というのは、ないことはないんで、0.01% ぐらいちゃうかなと。うん、いや、まあそれは僕はもうやっぱり、もう俺各紙が書いてますけど、やっぱり読売新聞が、まあ同日戦見送りって書いたことが、まあ決定的であると。まあ今日なんか安倍さんと読売新聞の鍋常がですね、なんか会談するみたいなね。なんかそういう日らしいんですけども、まあそこで変わる可能性もあるかもしれないけど、まあないでしょうと。まあやっぱその何が、なんでないかっていうと、やっぱり公明党が、やっぱり、このダブル戦やめてくれと言ってきてると、ずっとね。で、まあ、二階さんっていうのも公明党とも、まあ、仲がいいっていうかですね。まあ、そういうのもあって、まあ、二階さんに言ったのかなと。まあ、公明党には、山口代表にも一応言ってるみたいですけども、まあ、ないんでしょうと。なんで公明党が反対してるかというと、それはもう、ダブル戦になったら、その議席減らすだけですよと。で、公明党も、選挙運動に力が入らへんと。このダブルになったらね、投票用紙に4枚も書かなあかんと。で、有権者に書いてもらわなあかんと。それをするのが、どれだけ手間かと。ということで、自民党が100議席減らしますよというふうに警告してたと。まあ、週刊現代にも書いてあったんですね、今日の。まあ、週刊現代、にもですね、まあ、自民党が先月、5月17日に、ダブル戦の情勢調査をやったと、いうことを、書いててね、まあ、それの詳しい数字っていうのも、載ってて、結局もしダブル戦をやったら、何議席取れるのかと、いう情勢調査をやったらですね、衆議院で280議席、参議院で55議席という結果が出たみたいですね、これ自民党ね。だから自民党は衆院議席、現有の292ですか、そこから減らすと。っていうことでね、もう、こんだけその、伊勢志摩サミットがありですね、オバマ広島訪問があってね、オバマさんが広島に来たことによってですね、98% の人が良かったと、世論調査で。で、まあ、安倍政権の支持率も 55% に上がってると。それでも、解散できないっていうところに、やっぱここは注目すべきかな。もうこれ以上の好材料っていうのはもうないでしょうと。消費税のね、その争点に衆院解散っていうのも、2年半増税延期するって安倍さんが言ったことによって、これでもう争点が消えてしまったわけで、まあ野党も増税、とんでもないという法案も出したと。だからそのもう増税の争点っていうのも消えてね、もうここからその安倍さんのし、これがもう今のピークちゃうかなと。だからダブル戦を、安倍さんっていうのはずっと画策してきてね、この時期に伊勢志摩サミット、オバマさん広島訪問っていうのを設定したんですよね。でもそれでも解散できないっていうところに、僕は意味があると。それはやっぱりその自民党っていうのがですね、やっぱり公明党依存、公明党がいなかったら選挙勝てないっていうね、のが一番大きいんですよと。もうこれ、なぜ安倍さんが解散できないかって言ったら、これもう、理由はたった一つですかね。議席減らすからですから。まあ、それ以上の理由というのはないわけで。だから安倍さんのその憲法改正っていうのもね、そのために、だ参院選では、参院選単独やったらですね、自民党が減らす可能性あるから。だから衆参ダブルをしようと。
そのために伊勢志摩サミット、オバマさんの広島訪問を設定して、この時期になんとか解散しようと、そして憲法改正につなげようとしてたのが、まあ、やっぱりこう頓挫したっていうか、やっぱ公明党が強く反対したっていうのはね、やっぱ大きいんじゃないのかなと。まあ、公明党は軽減税率やりたいと言ってるんですけども、まあ、増税そのものが延期になることについてはですね、まあ、それはいいと。まあ、ね、やっぱ増税しない方がいいと、公明党もね。まあ、それで納得してるみたいですけども、ただ衆参ダブルはあかんというのは変わらずと。まあだから、今度は野党はね、まあ明日不信任、提出するみたいです。もう堂々とやったらいいじゃないですかと。どうせ否決はされますけどね。うん、だからやっぱりね、これは本当に、なんていうんですか、ここまで、こう、なんていうんですか、だから公明党がなぜやめろ、やめろと。議席が減るから、手回らんからと言ってきたのは、やっぱり、今回はね、共産党っていうのが、日本共産党がね、野党共闘路線に転換したと。国民連合政府、去年ね、安保法が、ご了承で、通されてですね、まあ、そこで共産党は方針転換したと。野党共闘路線にね。それがやっぱ大きいんですよね。だから公明党もですね、公明党も勝てるんやったら衆参ダブル、に乗っかってるはずですから、なんでそれでもずっとやめろやめろと言ってきたかと言ったら、やっぱり難しくなってきてると。前の参院選、衆院選とはもう状況が違ってるっていうことですからね。まあだから本当にね、だからあとは本当改憲勢力、をできるだけ通さないと。まあでも僕、今日なんか3年前の読売新聞参院選の見たら、もうすでに、もう今の時点で3分の2の改憲、憲法改正派というのは3分の2いてると。で、っていうことでね、でもそれでも、できなかったということはですね、やっぱりね、あれですよ。やっぱ国民世論が反対大きいからっていうね、ことなんですよね。だから自民党もですね、改憲を、争点に、できない、この参院選でもねっていうことなんですよと、だからまあそれは自民党はまあ圧勝は間違いないですけども、でもその一方で野党はですね徐々に、力をつけてきていると、いうことでね、だからまあこの力は弱くても改憲を止めたりですね、できると。決して選挙も大切ですけども、やっぱり世論、国民世論、今でも6割が憲法改正、安倍政権下の憲法改正には反対しますからね。だから決してね、無力ではないと。もう野党弱いですけども、やっぱ国民世論もすごく大切なんですよと。ということはね、言っておきたい、思いますね。